すごく気になった運動能力と技術に関して、はい、これはねもうミャンマー戦私ちょっと見てないんだけれども、ベトナム戦からずっと気になってたところなので、うん、まずボールをこうちゃんと止められていない選手が多いのではないかっていう仮説。仮説ではないね、事実なとこあるね。なんかこうボールをさらしてしまう止め方であったり、こうピタッてこう足元に止まってその人がするアクションがもうクリアに分かりやすいみたいなコントロールをする選手があまりにも少なかったのかなっていう印象を受けたわけ。私はその失われ方が単純すぎて、技術的な失われ方が多すぎて、ちょっとしたアイディアのこう違いで、あ、そっちだったとか、そういうミスならね、全然わかるんだけど、なんか本当に同じイメージなのに、パスが50センチずれちゃったとか、トラップちゃんとできてれば走ってる人いたのにとか、なんかそういう取られ方のミス、同じことになるよね、そのどこに止めるか。ミスの種類に関しては2つあると私は思っていて、その味方とのコミュニケーション、イメージの共有に関するミスと、単純にその選手の技術的なミスだと思う。でどちらかというと後者の方がものすごく多かった。そう、私もその印象で、特にそのフリーな、ね、誰もいない状況でのコントロールに関しては、周りなんか半径 2,3 メートルに誰もいないみたいな状況では、うん、まあまあ取られないしね、そこでミスもちろん、うん、そのベトナム相手でもそういったシーンが見られたわけよ、うん、どこと戦ってもそういうミスが私は目立った。で逆にそういうベトナムとか何ミャンマーとかやるときってほとんどそういうミス出てこない普通は、ね、はずなわけよ。で最後崩しのとこで少しちょっとずれたとか、イメージ合わなかった、スピード上げて最後合わなかったとか、うん、だったら分かるんだけど、そういったミスじゃないミスっていうのは、うんうん、どの試合でもあるっていうのはちょっといかがなものかと。特にその、うん、なんだろう、相手とコンタクトプレーをしている状況でのプレーの精度がものすごく低いなっていうのを感じたし、その状況で状況判断ができてない場面が多くて、余裕がなくなって相手にそのプレーを読まれていることにすらも気づかず自滅してるシーンが多かったなって思ったの。余裕がない、そうそうそう。でその余裕がないのはちゃんとボールを止められてないからだと思う。だよね、うん、とか思ったとこに止めれてないってことだよね、うん、思ったイメージしてたとこに止めれてるんだったらもう次ってなってるから余裕生まれてるもんね、うん、だこれってじゃあ本人たちが分かってるのかどうか、あ、そこなんだよね、自覚してるかどうかだよね、うん、だってもう そういう止める技術、なんかさ、ほらどうだっけ、フロンターレかなんかの選手はさ、すごいちっちゃい枠に入ってさ、もうひたすら止めてパス、止めてパスみたいな、なんかやってんの見てさ、そうそうそう、いやもうああいう練習ってもうほぼ個人じゃん、だしもう超地道に毎日やるしかないじゃん、うん、もうほんと止める蹴るだけをとにかくレベルアップさせるにはっていうのがさ、うん、サッカー人生の永遠のテーマでもあるわけじゃん。そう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 、いかにどんなボールでもファッて止めるかみたいな、うん、結局サッカーってボール止めれないと蹴るっていう動作次できないから、止めるってすごく大事なわけ、うん、止めれないんだったらもう代理になっちゃうんだよ。そうそうなの、そういうことだよね、止める技術が前提にないと蹴るっていう判断もできないし、ドリブルに移行するっていう判断もできないわけだから。いやだからさ、これさ23、4歳でしょ、うん、大体10年前ってことでしょ。そういうサッカーの本質を知らないで成長してきたのかなっていう。だからその10年前でしょ、優勝したのは。でそっからガラッともう女子サッカーが変わりました。でレベルも上がってきましたってなった時に、なんかその本当に基礎のところが忘れ去られたんじゃないかなって私は、うん、だからじゃあ10年前は本当に基礎しかやってなかったぐらい、サッカーのじゃあ戦術、その今ほど細かい戦術そんななかったはず。そうだ、それでまあじゃあ戦術とか増えて、そのフォーメーションとかも増えて、崩し方もまあいろいろ増えたと思う。でそういうところも多分いろいろこう、まあ、海外のサッカー見たりとかしてる選手もいっぱいいるから、そういうとこ頭に入ってると思う、うん、けどやっぱりなんかその止める蹴る運ぶ、なんかその基礎技術がポリ抜けちゃってんじゃないかなっていう、その先を行き過ぎてっていうのはなんか感じてる、選手も指導者も含めて。でもさ、
そこを抜きにして戦術っていうのは考えられないわけで、その持ってる技術が多ければ多いほど体現できる戦術っていうのも増えていくわけじゃん。だからフォーカスすべきは本来ならば技術なわけなのに、それを戦術を先にフォーカスするものだから、いくらその戦術を体現しようとしてもなかなかできないっていうのに陥ってる可能性もあるよね。で、そう、なんかうまいじゃん、みんな今のなでしこみたいな人いるのよ、うん、うまいのはわかるのよ。うまいと技術って違うくない？違うね。ね、ちょっとこれ言いたい。うまいの概念がそもそもにして違うんだと思う。あー、だからか。なるほど。私たちが思ってるうまいと、今のなでしこを見てる人たちが思ってるうまいの概念。そうだね。だからそうだね。だからずっと噛み合わないんだろう。平行線だね。だからそうだ、日本語の悪いってことはね、うまい言葉一個で片付けようとしちゃダメだ。うまいってすごく曖昧だし、その、ね、うん、人によって何をもってうまいっていうのが全く違うし、だから私の中でのうまいはちゃんとボールを止めれて、ちゃんとボールを蹴れる選手。そうだね。まあ、ウィーリーグ見ててもそこかな。だからウィーリーグもやっぱりこう単純なミスがやっぱり多い、ね、多いんだ。だからシュートまでなかなかいかない試合とかすごくある、うん、その技術とその運動能力っていうのは必ず関わってくると思うんだけど、運動能力が低いとやっぱり体現できる技術力っていうのもやっぱ下がるわけですよ。もうすごく今感じてます。あー、もう 2,3 メートル前走ってたなとか今とても感じております。イメージはすごくトラップしてシュートしてんだけど、うわーみたいな。でもそれはさ、それを体現できるその運動能力を過去に持ってたからイメージができるわけじゃん。でも今持ってる以上の運動能力を持ってない人ってその先のイメージできないのよ。でも自分ウーツに聞いた時さ、そんなこと思ったことなかったけど、あ、でもそうだね。あ、ちょっと止めて。じゃあ例えば味方のパススピードがものすごく速かったりだとか、味方の判断スピードが自分よりめちゃくちゃ速かったりした時に、あ、このプレーについていけないっていう自分を味わうじゃん。あ、はいはい、はい、でその瞬間に、はい、あ、自分にこの運動能力足りてないって思うじゃん。うん、あ、うん、絶望を感じた。あの親善試合のフランス戦、あ、ドイツフランス戦、もう絶望を感じた私みたいな。絶対あそこ追いつかないんだけどみたいな。ってことはそこにギャップを感じた瞬間に、あ、これ多分マインドセットの問題だと思うんだけど、ここの 2,3 歩の能力をのスプリントの能力を上げることができたら、自分はこのボールに触ることができて、自分がイメージしてるシュートがここで打てるみたいな発想になるわけよ、うん、そうなる人とそうならない人が多分いると思う。いると思う。フォワード目線で言うと、例えば裏にじゃあ走り出してボールは抜けてきたとするじゃん。でもじゃあ相手が先に触ったとする、うん、そうすると、あ、自分のスプリントがなかったなとか、じゃあボールに追いつけなかった、そしてもう、あ、全然 2,3 歩遅いじゃんみたいなっていう思考になる人と、あ、パス合わなかったねってなる人でってことでしょ。そう、そういうこと。ああ、なるほど。でもある程度速いパスを出さないと、ピンポイントで出さないとその局面を崩せないっていう、ある局面がある、ある、ある、うん、特にその相手の運動能力が高くなれば高くなるほどそういう局面ってのが出てくる、うん、グッとこれで抜けたいみたいな時ある、うん、でさ、その、まあ、運動能力もそんなすぐには高くならないからさ、自分がスタートを切るタイミングだったりだとか、相手の視野から消えてスタートを切るとか、でそのボールを受ける前にどれだけ駆け引きして自分を優位に立たせるかとか、そういう発想になってくるじゃん、運動能力の差をカバーするために。だからさ、分かりやすいのがやっぱあれだよね、皇后杯のメニーナ大宮だよね、うん、運動能力で高かったのはどっちっていう、まずそこからでしょ。メニーナの方があのスプリント力もあったし、その一瞬でそのパワーを発揮する力ってのがものすごく高かったな。あったね、うん、だしだってキックも普通に飛んでたし、ロングパスもすごいしてたもん、うん、1対1の競り合いとかでもほぼ勝ってたと思うし、ない、うん、じゃあメニーナの選手たちが
普段から自分たちよりレベルの高い人とやってるかって言ったらさ、毎日ではないわけじゃん、彼女たちもね。だけどあそこまで高めてる中高生で、うんうん、ってなった時にちょっとどういう練習してるのか、まあ、ちょっとわからないんだけど、体の使い方がすごくうまいなって。でそれってだからその外的要因なのか、もともとそういう能力を持った選手がただ集まったのかなのか、そういうトレーニングをしてるのか。大宮の選手に関して言ったらすごくこう反応も遅いし、キレもやっぱりないし。じゃああとはその年齢って関係あるのかどうか。やっぱり自分を思い返してみても、一番何にもとらわれてなかったなっていうのは19歳あたりだったの、私はね。多分何も考えないでサッカーをやってて、いやそういうトレーニングとか何かすごいスプリント早くしようとか思わないで、普通にサッカーやって成長してって一番キレてたなっていうのが19歳あたりだった。そこでゾーンを味わってるから早かったね。うん、でもその自然な身体的ピークって、うん、私女だったらその辺かなと思う。私中1かな。あー、だからそれぐらい中高生あたりだよね、うん、やっぱり何にもまっさらでやると多分10代じゃん。そうだね、うん、ピークっていうか、うんうん、一番切れてるのって、うん、じゃあそっから何をのどう伸ばすかっていうところで、うん、その大人の人たちはじゃあスプリントとか、まあ別にやってないとは言わないけど、どこまで必要性をちゃんと感じてどこまで高めようとしてるのかっていう目標値っていうところは、うん、なんかちょっと低いんじゃないかなって正直思っちゃう。その多分テーマにしてる元々の根本にある考え方っていうのの違いもあるだろうし、私の場合はさ、とにかく自分の体についた無駄をなくすっていうのをテーマにしてやってるじゃん。でパワー的なトレーニングはあまりしないし、けどスピードも上がってる。それは自分についた無駄をどんどん削ぎ落としてったからっていうアプローチを私はしたわけですよ。そのアプローチの仕方がもしかしたら間違っているのかもしれない、うん、っていう仮説もあると思うのね。もちろん私のやってることが全て正しいと思ってないし、いやもう体はね、いろいろありますからね。そういろんなタイプの人がいて、筋トレしまくって足速くなる外人めっちゃいるからね。いるからね。だから自分に本当に合っているものっていうのを見つけられていないのかな。それはあると思う。自分に置き換えると、なんとなく言われたから筋トレやるみたいな、うん、別に自分のコンディションがじゃあこの週はこの筋トレやってどういうパフォーマンスだったとか全然気にしてなかった時は、だから何も分かってない、何も感じ取ってない状態で、ただチームで出されたノルマみたいな筋トレをただやってたっていうのがあったから、そういう選手もいるってことじゃん。そう、いる。そこのせっかくプロになったからさ、なんかそういうところもこういろんなトレーニングが選択肢があるんですよっていうのをいっぱい知ってほしいよね。プロになってさ、時間があるんだからさ、自分でね調べるとかしてね。そうアンコズ先生の講義とか開いたら良さそうだね。やばいよ、だってあのロープ登るやつ尋常じゃないと思ったわ私現役でも無理だったわまあでもこうアジアカップ見て、こう今のサッカー、女子サッカー界の悪いところは全部出たなっていうのは思う、うん、それはまあ選手にしてもだし、その協会組織でもそう、組織に関してもそうだし、ね、だからこれをそう改善できるのか、なんかこれからこの先変わっていくのか。でももう一つ、もう一つあのすごく問題点があった、人を意識したプレーができてない。ああ。